こんにちは。歴ショックです。今回は、豊臣秀吉の小田原征伐にて、3万もの大軍から、わずか500人で忍城を守りきった成田氏のその後について紹介します。和田亮さんの信王の城でも描かれたこの籠城戦は、石田三成の水攻め失敗のエピソードも合わせて、戦国時代の最後を飾る戦いとして有名です。当主の成田氏長が小田原城にこもる中、忍城では、留守を守る一族の成田長親、氏長の娘の海姫を中心に想定外の活躍を見せ、豊臣勢に抵抗しました。北条氏の小田原城の開城後も持ちこたえた忍城は、最終的には開城となりますが、開城後の成田一族は、数奇な運命をたどりながら江戸時代まで続いていくこととなります。今回は、忍城開城後の成田氏のその後、成田長親、海姫のその後について紹介します。烏山藩主として復活。成田氏長のその後。成田氏は平安時代、鎌倉時代から続く名門で、御家人として幕府に仕え、幕府滅亡時に北条氏と運命を共にし滅亡していました。その後、武蔵の国の武士団の阿保氏が成田氏の名跡を継承し、忍城を中心に勢力を拡大します。戦国時代の当主、成田氏長は、上杉氏、北条氏などの大勢力の間を行き来し、最終的には北条方として豊臣秀吉と戦い、戦後、所領を失ってしまいました。成田氏長はその後、陸奥会津の領主となった蒲生氏郷に預けられます。蒲生氏郷は成田氏長を高く評価しており、氏郷によって1万石の領地を与えられたといいます。氏長は、蒲生氏郷の配下として、葛西大崎一揆、九戸正実の乱の鎮圧などに出陣し、功績を挙げています。そんな中、氏長の娘、海姫に、豊臣秀吉が興味を示し、側室にしたいとの申し出が舞い込みます。海姫は美人として有名で、忍城の戦いでは、籠城兵を叱咤激励するなど、武勇の誉れも高かったことから、秀吉が気に入ったようです。秀吉の元へ行った海姫の口添えもあってか、氏長は下野国の烏山で2万石の領地を与えられ、大名に復帰します。その後の氏長は、豊臣政権下の大名として主に京都で活動しており、朝鮮出兵では以前名古屋城に在陣しています。氏長は1596年に亡くなり、後を弟の成田康親が継ぎます。康親は、氏長の生前から、京都にいることの多かった氏長に代わって、烏山の統治を行っており、後継ぎのいなかった氏長の後継者として、早くから活動していました。康親は、関ヶ原の戦いでも、徳川家康に従い、東軍として活躍します。成田氏は、下野国の宇都宮で、北方の上杉景勝の抑えとなっていた結城秀康の軍に属し、在国していたため、戦功は挙げられなかったものの、戦後には、その功績から1万7000石を加増されています。康親には、嫡子の成田重長がいましたが、康親に先立って亡くなってしまいました。重長には、この房長がいましたが、房長が幼いうちに、当主の康親も亡くなってしまいます。幼い房長に家督を任せるのは心もとないとして、康親の次男の成田康幸が、房長が成人するまでという条件のもと、家督を継ぎます。この時、詳細は不明ですが、成田氏は、領地を1万石に削減されています。理由として、幕府からは、房長が成人して家督を継ぐまでは、領地の相続は認めないとし、一旦改易とされ、その間は、康幸が1万石の領地を与えられたものだと言います。そして、1622年に康幸が亡くなったことで、成田氏は、1万石の領地すら失い、改易とされてしまいました。本来の後継者、房長と、康幸の弟の成田義直との間に、後継者争いが起きたことが理由とされています。こうして、名門、成田氏は、大名としては滅亡してしまいますが、子孫は、江戸幕府の旗本として続いていくこととなります。本来であれば、成田家を継いでいるはずであった、成田房長の子の、成田正康が、御家人として幕府に召し抱えられ、五代将軍、徳川綱吉の側室、随州院に仕えました。
その子の成田正末も随州院に仕え、随州院が亡くなると旗本として引き続き幕府に仕えました。正末には男子がおらず、成田正幸を婿養子に迎え、正幸は勘定方などを務めました。その後は正兼、正連と旗本として代々続いていくこととなりました。信夫様、成田長親のその後、豊臣秀吉の小田原征伐で当主の成田氏長が小田原城に籠城した一方、成田氏の本拠忍城を守りきったのが成田長親です。成田長親は成田氏長の父、成田長安の弟、成田康末の子で、成田氏長とはいとこ同士となります。長親は成田氏の一門衆として上杉氏との戦いの最前線である羽生城の守備を担当するなど、戦いの場でも活躍していました。小田原北条氏の傘下にいた成田氏は小田原征伐では討伐の対象とされ、忍城も西田三成を大将とした2万の軍に攻められます。成田氏は成田氏長が主力部隊を率いて小田原城へ出向いていたため、わずか500の兵しかおらず、一般民衆を合わせても3000人ほどの人数で忍城に立てこもり籠城戦となりました。当初は長親の父、成田康末が城代を務めていましたが、戦いの直前に急死し、急遽長親が大将として成田軍を率いることになります。この時城内にいた成田氏長の妻、娘の海姫も長親を支持し、城兵を鼓舞したことで成田勢は団結して豊臣軍に当たることができたといいます。成田勢は猛将正木丹波守らの活躍もあり敵を寄せつけず、西田三成の水攻め失敗もあり、ついに小田原城が開城して北条氏が滅亡した後も持ちこたえるという活躍を見せました。最終的には降伏した成田氏長の説得により開城したものの、この籠城戦は成田氏の武名を挙げることになりました。長親は賀茂内里の預かりとなった後、烏山の領主となった成田氏長についていく道を選びました。一度改易となった際、成田家臣は氏長についていくもの、新しく忍城の城主となった徳川家康の四男松平忠義の家臣になるものなど、道を違えることとなります。長親の子の成田長末はこの時父と手元を分かち、松平忠義に仕える道を選んでいます。また籠城戦で獅子奮陣の活躍を見せた正木丹波守利秀は武士の身分を捨て僧となり、光源寺を建立、忍城の戦いの戦死者を生涯にわたって弔い続けたといいます。こうして烏山に行った長親でしたが、わずかな期間で烏山を去ることになります。当主の氏長は上洛していることが多かったのですが、その際に忍城攻めを行った五奉行の西田三成、浅野長政と城攻めの様子について語り合ったといいます。その際に三成から成田勢の者と内通していたのだが謀略は失敗してしまったという話を聞きます。この成田勢の者は長親とは全くの別人だったのですが、氏長は長親に疑いの目を向けます。総大将の長親が内通していたら籠城戦を続けられるはずもないのですが、疑いの目を向けられ氏長との関係が悪化した長親は烏山を去ることになってしまいました。後に内通者が発覚した際に氏長は長親を疑ったことを後悔し長親に謝罪しましたが、長親が氏長の元に戻ることはありませんでした。烏山を去った長親は息子の長末がいた尾張の国に移住します。長末が仕えていた松平忠義は関ヶ原の戦いで戦功を挙げ尾張藩の藩主となっており、長末もこれに従って尾張に来ていたものでした。長親は1613年に67歳で亡くなり、子孫は代々尾張藩主として続いていくことになりました。成田氏最高のキーマン、海姫のその後、小田原征伐後成田氏が大名として復活できたのは海姫のおかげと言われています。海姫の祖母は光月の国金山城主の由良成重の妻妙院にで、71歳の高齢にもかかわらず北条氏に城が攻められた際には籠城兵を指揮して戦ったというほど武芸に優れた人物でした。妙院には
小田原征伐でも由良勢を率いて豊臣軍と渡り合っています。そのような系譜に生まれた甲斐姫は幼い頃より武芸や軍事にも積極的に取り組み、容姿も優れ東国一の美人と呼ばれた一方、男勝りの武芸の達人となっていました。父の宇治長は男であれば天下に名を挙げる人物になっていたと常日頃から語っていたようです。豊臣秀吉による小田原征伐では急遽総大将になった成田長親を支持し、籠城兵を鼓舞し成田勢を団結させる役割を果たします。さらに自らも兵を率いて出陣し、本丸近くまで攻め寄せていた浅野長政の軍を打ち破り、多くの敵を討ち取ったといいます。この他にも甲斐姫は何度も出陣し、自ら敵を討ち取ることで城兵の士気を高め続け、結果的に忍城は豊臣勢に屈しず最後まで戦いを続けることができました。忍城開城後の甲斐姫は父の宇治長に従って会津の蒲生氏郷のもとへ向かいます。この時忍城の戦いにおける甲斐姫の活躍が豊臣秀吉の耳に入り、東国一の美女でありながら武勇にも優れる甲斐姫を秀吉は気に入ります。そして蒲生氏郷のもとに甲斐姫を側室とする旨を申し付け、氏郷は蒲生家臣と成田家臣を多数つけ甲斐姫を大阪へ送りました。秀吉の側室となった甲斐姫は秀吉に成田氏再興を懇願し、成田氏長は烏山の領主として返り咲くことになったといいます。一説には氏長が蒲生氏郷に従って葛西大崎一揆の鎮圧に向かった際、家臣の浜田将監が反乱を起こし、その将監を甲斐姫が生け捕りとしたことを秀吉が気に入り側室としたとも言います。その後の甲斐姫は秀吉の側室としてそばで過ごし、秀吉の死の直前に行われた醍醐の花見でその存在が確認されています。秀吉の死後の甲斐姫の動向は明らかになっていません。豊臣秀頼の養育係を務めたとも、その武勇を生かして隠密となったとも言われています。また豊臣秀頼の娘である伝習二の養育係を務め、大阪の陣後は伝習二に従って鎌倉の統計地に入ったとも言われていますが、正確な資料は残っていません。信夫の城で一躍有名になった忍城主成田氏、豊臣秀吉の大軍にも屈しなかったその武勇は豊臣秀吉の気に入るところとなり、成田氏復興の足がかりとなりました。北条氏に従っていた武将で戦後に大名として復帰した者はそう多くなく、江戸時代に改易されてしまったとはいえ、成田氏の活躍には光るものがあります。最後まで動画をご覧いただきありがとうございました。今回の歴ショックはいかがだったでしょうか。いいなと思っていただけたら高評価とチャンネル登録をお願いします。こちらのアイコンをタップしていただけるとチャンネル登録画面に移ります。歴ショックでは Twitter、ウェブサイトでもたくさんの日本史情報を発信しています。概要欄に詳細が記載されているので、よかったらチェックしてみてくださいね。